Sí.久しぶりだな。レイ。え？アイニもういなくなったりしないよね。ああ、約束する。おかえり。もうすぐだ、セイ。あと4日。2匹見つけました。そうか。いつまで眠そうにしてんのよ。そんなこと言われたってさ、5年分取り戻すんだよ。はあ、準備万端。あ、あそこで撮ろっか。ほら、撮るよ。ほら、笑って、二人とも。笑って、笑って、はい、口。何照れてんだよ。次は俺が取ろう。さあ、まだ取るの？どうしたの？いや、なんでもない。あ、しょうがないなあ。もう子供の頃から全然変わってないじゃん。いいよ、自分でやるから。いいから。いいよ。聞いてるの？あ、大丈夫？どうしたの？すまない、急用ができた。先に帰っててくれ。すぐ戻る。いい加減お前らの相手をするのも飽きてきたぞ。今は機嫌が悪いんだ。覚悟しろ。
血を吸わなければお前は死ぬ。畜生、どうすればいいんだよ。ふざけんなよ。そんなに兄さんが大事？大丈夫だよ。愛人だけじゃないよ。私にとっては聖だってかけがえのない存在だよ。聖は聖のままでいなきゃ。何があってもずっと一緒にいようね。ヴァンパイアの遺伝子が馴染まなければダメなんだ。緑にその資格はなかった。まだ僕は緑に伝えなきゃならないことだ。でもまだお前には俺がいる。大丈夫、すぐに忘れるさ。雑種どもを何十匹もこの手にかけてきた。お前に同じことができるか。そんなこと、聖は優しいからな。だから俺は人間を捨ててお前を守ると決めた。
お前には俺しかいない。俺にはお前しかいないんだ。たった二人の兄弟だろ。兄弟だったじゃないか。俺にはお前だけなんだ、セイ。俺を拒絶するのか、セイ。お前がいない世界なんかに興味はない。俺が必要ないなら今すぐ殺せ。俺の血を吸い尽くせ。そうすれば俺は死ぬ。大丈夫だ、セイは絶対兄ちゃんが守る。兄さんは生きてくれ。僕も一人で生きていく。待て、セイ。